おはようございます。おはようございます。ということで、本日は衣装を最終日ですね。というかなんですけれども、9番街フェスというのやってまして、9月最終日、はい、それ最終日なんですけども、この最終日でですね、はい、あの衣装を見繕ってくれる人がいると。何アウトレットでしたっけ？翡翠アウトレット。ちょっとアウトレットということもあってね、ワクワクですよ、ね、テンション上がってるよね。上がってますよね、うん、ということで今からアウトレット迎えたいと千葉のアウトレットに思います。俺の家バーミヨーン編集でやろうな何そのいい名付け。アイス買っちゃおうぜバスの待ち時間アイス、すっごいスピードうまそうやな。メロン、メロン頼んだ俺、ミルク。何その顔。さっき言ってよ、こっちが正解や。うん、思い出した。え、買ったことあったの？なんやねん、なんやねん、おい煽ってくんねん、おい、どこ行くねん、おい、あっちやぞ、バス停。何やねん、だいぶ食べ終わらない、やべえ、来たでも、バス。後ろせこいって、せこいってないの、後ろせこいって、おい僕が一番、非常口近い、やっぱり逃げれる、うん、僕一番安全、後ろセクイって変われってそれトイレも近いです。え、トイレあんの？セクイってよ、お前変われって、セクイってないよね、修学旅行やった限界でこれこれちゃんと お腹元シートベルトしてるからな。うん、着いたで、着いたぜ、うん、超いい天気。はい、ということで、ちょっと暑いな、今から向かいます。どこのお店ですか？京平さんどこですかって言ったら分かるやろ。京平さんどこですかでアウトレットの人に聞いたら伝わる？伝わるっしょ。なんかアウトレットやな、アウトレットですね。ユニバみたいな。ありかなしかで言うとガンダム。見つからへんな。今日も諦める？諦めるしかないな。ちょっと広すぎる。うん。だいぶ迷ってるよな。暑い。座ってる場合じゃないのよ、正直。どうにかして。早く見つけ出せっていう話なんだけど、いいベンチがあったから。そうそうそう、むちゃくちゃロケーションいいよ、ずっとどこ撮っても綺麗に、ずっとやばいよ見つけた、えぐいって。これ行きましょうか。緊張するって。緊張って何？しゅんちゃんまだまだ物足りないということで、はい、出会いました、ザーザーン。ありがとうございます。京平様、よろしくお願いします。やっぱりマスク白色や、はい、選ばせていただきます。よろしくお願いします。お願いします。もうかっこいい、これマジで部屋着で欲しいな、この辺。これとシャレた部屋着みたいな感じ。いいっすね。ダメです。え、行きましょう。ちょちょ、お前関係ない。めっちゃいいやつだよな。めっちゃエイトやったよ、よかった、耐えた。怖いのまでありえない。ちょっと元に戻って。すいません、あ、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 す
普通にパーカー欲しい。お前その色ええな。えぐない？顔変わった。え？マジ？じゃこれ多分、これほんま今中こんないからちょっとあれやけど、えぐいで多分。私服もありえんでこれ全然。マジで。変えてくれ俺。グレーのスーツ持ってなければ絶対使う。あ持ってないです持ってないです。まあ、デートで使えるしなんでお前デート見てんねんずっと結構でかいなそうですよね上のジャケットに対して下が結構だってか大きめのやつですもんねそうですねこんなに着られるやつ俺でもいややけどそれに決めたらこいつ攻めてんなとはなるええけどなでもやっぱちょっとでかすぎるかさすがに京子さんのイメージだともっとなんかこうなってるイメージがありますよねで今のところこう見たら女性やと思ってここまでああそっかまだ女性の可能性あるなんか綺麗な確かに綺麗すぎるなこれ確かにちょっとね下腹で売ってんねやそうなんですそうそうそういうことねだって遊戯カードとかもバラで売ってましたもんねじゃないんやったら例えんねんあでもそれはもう正直今やもんな今とまあ今の綺麗になったバージョン確かに、うん、ちょうどええな結局こんなんが確かにまあ安心よなそうやなだってこう見ててもあ、うん、男性かなーって思う違う違うそのあ男性ですもんね舞台の場合俺横から出んのよあそうだ顔まず出るからあそうだ上から降りてくるんじゃないの男性上がってまずなるから上から降りてきても男性と思える違う違う上からゴンドラでこうやるまずいないからあの走ったら速そう走ったら速そうで遅刻とか仕掛けた時はだいぶいいかもいや遅そうやけどな抵抗ほら結構受けた多分いやここがファーってなってそうですねって横幅が広い横幅が広いですよ、うん、走ったら遅いですよねあ走ったら速いですよ走ったら速いですよ全部肯定してたら変なんおい生きんなお前お母さんに買ってもらうくせに生きんなおい生きんなもついててええもんねこれだけ、これだけ9番もええってことです確かにあ、もう綺麗やろ、普通にでもだいぶ俺芸風変わっちゃうかもめっちゃ綺麗なコンビになってるバッシバシ突っ込む可能性あるまずいっすね、だいぶ変わっちゃいますよやばい、それはちょっとまずいっすねいやだ、新しいちょっと芸風生み出せる可能性あるんでこの色がええななんでやねん多分これです ありがとうございますありがとうございますえぐいっちということで、服ゲットしましたありがとうございます初めての京平さん、想像の80倍ぐらい優しかったです優しかったな京平さんだけやと思ったら、はい、最後来たマネージャーも優しかったちょっとまた普通に遊びに来たいと思いますちょっと皆さんも京平さんに9番街レトロにありがとうございましたを言いに行ってください、はい、京平さんにありがとうってはい、ありがとうございましたやったぜやったぜ